这是玉木教练来统一第二年，对，那他从秋训开始有比较大量的接球量进入我们的练习，两百颗都是放在最后，对，他会有指定特手，对，那一几乎整个早上都是有关手背上的练习，那个已经是靠着意志力在撑了，对，那每天都一定要泡冰水，不然没有办法应付他隔天的练习。去年との違いは、去年はとにかく基礎基本を重点に置いてやってきました。今年はそれプラスさらに、違った方法でレベルアップするために、やり方は少し変えてます。そのノックをしたのを伸びるとか伸びないとかじゃなくて、体力がないから体力付けでやってるわけ。200球取ったり100球取ったり、下半身強化のためにトレーニング、まあボールを取る、必死になって取るっていうのも一つのあれなんだけど、とにかく下半身を使ってね、動いて足で取るっていうの、下半身強化、体力がないから、まずそれ、体力がなさすぎる、はっきり言って。从秋训接触到两百颗这个内容的时候，听到一开始想说两百颗应该可以吧这样子，那就真的下去接的时候，其实接到一百多颗的时候就已经没有力了，对。然后我还记得我第二次接两百颗的时候，那时候有遇到，就是那时候他们有义军的教练团有下来，玉木教练有跟着，那时候两百颗我接了一个半小时。人家都接一个小时内，然后今年回来之后，我觉得可能是因为我比较敢去跟他有一点碰撞，然后就是心情上会比较亢奋一点，亢奋兴奋一点，然后所以其实先到现在练起来，就是在接这个的时候不会有去年就是很疲劳很累的那种感觉，对，就觉得撑过哦很爽的。就是非常扎实，然后因为其实像我们高中比较像是出局数有抓到，就是很好，就是算好的手背，可是进来之后不是，就是他要求的是需要我们更稳定的去抓到每一个出局数，就是基本上就是你打过来你就不可以漏掉那个出局数的概念这样，然后就是会想要，就是会一直想要我们可以去把那颗球守住的那种感觉。他有觉得选手有一些不同的改变吗？少しではあるけど、意識は出てきたかな。なんか変わったといえば、もうまだまだ全然。これもっと重い、もっと極端に変わらないと変わらないので。もっと極端に意識を持って、まだまだ意識は足りない。もっと意識は何でもそう。まずはプロ意識。まだまだ自覚が足りない。いやいややってる、やらされてる練習が多い。こっちからやれって言われて、いやいややってる感じがまだある。声も出せって言わないと出さないし。去年それも言ったし。お感想、まあ悪い気はしない。悪い気はしません。玉木塾、そう塾、まあいい表現かなと思いますね。そんなこと言われたことないんで、玉木塾なんて、ね。まあ、その2月3日にやるのは、あのファンの方とやるのに、今選手がやってるやつをやらせたらとんでもないことになるんで、まあ多少遊びの中でやらそうかなと思ってます。